北の国からこんにちは。ちょっと期間空いちゃったんですけど、EIF っていうチームと練習試合をしたんで、その時のプレイ動画というか試合映像をちょっと載せたいと思います。サムネ見たらわかるか。果たして脇も得点またはアシストになるのか楽しみに見てください。それでは、マキモチャンネル。はーい。どうでしたか。こっちに来てプレシーズンマッチ、これこの試合が多分5試合目か4試合目なんですけど、初ゴールを決めることができました。まあ今までこのチームでずっと先発として出させてもらってたんですけど、ずっとね得点に絡むことができていませんでして、
ちょっと焦った気持ちとかもあったんですけど、ようやくフィンランド初ゴールを決めることができました。前半1対0で負けてたんですよ。後半ラスト80分ぐらいに僕が同点ゴールを決めて、でその後本当にラストプレーで準レギュラーのネッカが見事逆転ゴールを決めて、日本人2人のゴールで見事劇的勝利を飾ることができました、はい、プレー面としてはね、前半サイドで出たんですけど、サイドの時はもっとゴールに近づくドリブルができたなっていうのが思います。トップ下に行ってからは間でうまく顔を出すことができました。少しボールを持ちすぎてボールを取られる回数がちょっと多かったんで、そこはまあ改善点かなと思います。良かったこととしては、どんな形であれ、まあ、ゴールを決めることができて、まあ、結果を残すことができたのはすごい良かったと思います。この1点はね、1点はかなり大事だと思うんですよ。どんどん波に乗れると思うんで、次節そしてリーグ戦でどんどん繋げていきたいと思います。こんな感じでまたプレーシーズンの動画も載せていきたいと思いますんで、引き続き動画をお楽しみください。何がともあれね、幼馴染2人で点を決めて、外国で点を決めて勝つっていうのがなんか面白いですね。一緒引き続きチャンネル登録、そしてコメント、高評価よろしくお願いします。また次の動画